にちは、こんばんは。増田091号ことゆうりです。今回はちょっと反射してるんですけど、今回はちょっと大事なお知らせをしていきたいと思います。お知らせが、Twitter をやってますマスダラブ@091号っていう中でっていうユーザー名のマスラブ三角っていうので Twitter をやってるんですけど、ですね、そちらが今乗っ取られてるから変なツイートとか引用リツイートだったりとかリツイートとかされるんですよ。で、なのでそちらでもアカを変えたくないんですよ。あのままがいいんですけど、そのやつ私は一応気づいてるはいるんですね、乗っ取られてることだから。例えば変な、もう私明らかに寝てる時間にツイートされてるっていうのがあった時は私自分で消してるんですよ。自分でツイートを消してるんですけど、全然ツイッターをいじってない時とかに乗っ取りで勝手にツイートされてる時とかあっちゃったら、ツイッターの乗っ取られちゃうっていう自体は、例えばこれ飲んだら5キロ痩せたみたいな、そういうね、別のリンクみたいなの貼ってあって、そこにやったら乗っ取られるみたいな、そんな感じのやっぱそういう詐欺が多くて、私もやった記憶ないじゃないんですけども、あるらしいですね、乗っ取られてるっていうことは。で、ちょっと待って、充電がよいしょ、一回カメラ隠します。やっぱりそういうのが多くて最近消してるんですけど、私がいじってない間にそういうのがやってると、知らない方とかだったら信じてリンクをしちゃって乗っ取られるっていうケースがあったら嫌なので、例えばここにメールを送ったら何万もらえたとか何キロ痩せたとか、そういう私は基本的に学校のこととかニュース以外のこと、ジャニーズ以外のことはそんなツイートしてないんですよ。だからそういう私生活みたいな、そういう痩せたとかお金みたいな、そういうリンクが貼ってあるのは基本的に私がツイートしてるものじゃないのでスルーしてください。あとリンク貼ってあるのは何個かあるんですよ。例えば YouTube のを共有してツイッターにツイートしてるっていうのもあるんですけど、そちらは私がやってるものになります。なので、そういうの見たら絶対にリンク貼らないでください。はい、これはお知らせになります。ちょっと早口なところもあったかもしれないんですけど、あと私がね、充電がさ、そうで作ったスクイーズがあるんですけど、こちらになります。ちょっと待って、変なんですけど、トマトのスクイーズですね。こちらはもともと水系だったんですよ。ダイソーの水系ので、それをこれとハサミでね、ピンで切って、ちょっと湿気の方知ってるんだけど、で、止めるのがなかったんですよ。糸とかなくて。あるんですけど、止まなくて、絵のおかげで止めてるんですけど、止めてるんですけど、こういう水系だったのをね、粘土を入れて作ったものになります。こんな感じで、ちょっとね、ここからね、空気とか入っちゃうんで、空気を抜いてやってるんですけど、普通にめっちゃ低反発っていうより、戻ってこないんですよ。基本的には戻ってこなくて。どうせ1タイム。こんな感じですね。今回はね、貸し出しと軽くスクイーズを紹介したんですけど、お知らせは結構大事なので、乗っ取られたら結構困る方いるので、私のね、リンクでね、乗っ取られちゃったとか言ったら嫌なので、本当にそれをお願いします。絶対にっていうのは信じないでください。はい、今回はこんな感じで終わります。ご視聴ありがとうございました。質問、BGM で終わりと募集中です。バイバイ。